やりっぱなしやからね。なんか、ケアすごいするとかいうわけじゃないんですよ。まあ、その手間はかかるけど、まあ、2つぐらいあった方が、入り口はええかなと思ってね。
No girls? で、そのテーマで、なんかアイデアあるかな。So, so. Uh, You stay on that? yeah, expressing. Ah, Makan. Yeah, no. Mabolo. Same city. Yeah, Mabolo. Near, SM. Hi, Mabolo. Mabolo. Maburo. Una? Oh. Mando Street. No. No? Dami. Where? Here. Near. Where? What? Okay, Kumaki, please. Masih Oh. only sing. Oh. But here, you have a house, Oh. and then you can see the house. Oh. Um, How much? One night. Wedding. Oh, One night? Oh. one night. Oh. Also, Japanese karaoke inside. Oh. Japanese karaoke. Oh, Yeah. the TTV, Yeah. masih How no, much? Oh, please. wrong. Outside. Oh. After karaoke, after. Please, how much, please? How much, please? How much near? No. Far. After TTV. Oh. Then to know after. More. What thing? After. After. Yeah, After. karaoke. Oh. Korean? No. Japanese. Japanese? Same. After. Oh. Okay. Okay, let's go. Oh. Wait. How much, please? Machi, where? Yeah. 暗いな、ここ。何もないな。こんなとこにあるんだ。寂しいとこなんだな。Okay? Yes. Oh, Japanese. Okay. First time. Oh. Yeah. First time here. 7 system. 1時間ね、600ペソで飲み放題です。 1 hour only. 飲み放題600。 1 hour. ね延長は延長も600。もし延長なら30分もなしにだん600ペソ。一緒。はい。でレディースグループは250。はい。How many guys? 今ですか？はいです。いっぱい Good ね。ここいっぱい可愛いよ。可愛いよ。 Okay. 名前は？島。初めて。大きな子だね、すごいね。実は。おう。すごいね。
Every day. 1 week. Mango. Dangerous. Meaning, Libby boy. You know, Libby boy? Oh. TikTok interview. Back home run. Oh. Dami. Okay, 3 people, 2 people. No, only alone. Okay. The Jubo, bodyguard, Chris. Where? Here. 5 minutes. Japanese this one. Wait a minute. S. Okay. Okay. Yeah. S. Yeah. Oh. S. あそこに S があった。マジしていいこれ。マジステ。はい。Yeah. Right. Right. Next. There? Okay. Just me. あ、ここさ、来たとこだぞ。 Restaurant. あ、優秀違う。カラオケ？横断？ Yeah. Right. マジステ。Yeah.広いじゃん、ここ。広いね、ここは。良さがMate? Okay. Oh, drink. Drink. McDonald'sは良さがわからない。良さが。先週な。ね。でしょう。良さ。ビロファイル。OK? ボキン。そう。ボキン、OK? 2月25日夜、新聞各社から新たな報道が出ました。そして内閣官房コロナ感染症対策推進室、こちらの方もですね、2月25日、公式資料が更新されております。お休み関係の助成金、給付金、新たな情報が出てきております。当初、2022年3月までの期間というふうに決定していた特例などの条件がですね、6月末まで3ヶ月延長との新情報が入ってきました。
お休み関係の助成金、給付金、3ヶ月期間延長になったというですね、最新情報について今日はお伝えしてまいります。ということで、本日の内容です。1番、お休み関係助成金、給付金、さらに延長。2、雇用調整助成金、休業支援金、給付金も延長。3、小学校休業等対応支援金、助成金も6月まで延長されます。4、経営協の一言、失敗したときということで、今日はですね、最新のお休み関係の助成金、給付金、6月まで延長したという情報についてお伝えしてまいります。中小企業診断士、牧谷先生。中小企業診断 YouTuber の牧谷です。この YouTube チャンネルでは、寄付金、補助金等の情報を日々配信しております。個人的な意見、見解を含みますので、正式正確な情報は担当省庁ホームページ等で確認してください。なお、出典参照元については YouTube の概要欄に記載しておりますので、そちらの方からご確認ください。1番、お休み関係助成金、支援金さらに延長ということで、内閣官房感染症対策推進室の資料がですね、更新されております。新型コロナウイルス感染症に伴う各種支援がご覧いただいて、2月25日時点の最新情報として出ております。こちらの方にはですね、企業向けの雇用関係の情報、そしてそれ以外にですね、個人向けのですね、生活を守るための支援、こういったものがですね、今や予診にですね、まとめられているというような資料になっています。まあ、その内容によりますと、雇用調整助成金特例措置を6月末まで延長、読売新聞2月25日夜の21時更新ということで、企業が従業員に伴う給与手当の一部を国が補助する雇用調整助成金について、厚生労働省が25日、新型コロナウイルスの感染拡大を受けた特例措置を6月末まで延長すると発表したということです。今日はですね、この辺りの状況について詳しく解説してまいります。2、雇用調整助成金、休業支援金、給付金の延長ということで、まず雇用調整助成金なんですけれども、内閣官房の資料にはですね、特例措置は今年6月末まで延長ということで予定されているということです。一定の要件を満たす場合、休業手当等の最大10分の10を助成するということで、1日当たり最大1万5000ということになっております。厚生労働省のホームページを見ますと、2月25日、特例措置等についてということで、延長が発表されています。雇用調整助成金支給対象となる事業主は、コロナの影響で事業が縮小している、売上の減少している、そして休業手当等を支払っている等の条件があります。雇用保険に加入している従業員の場合はですね、雇用調整助成金の対象、そして雇用保険にですね、入っていない学生アルバイト等の従業員に対する休業手当は、緊急雇用安定助成金の対象となってですね、同様に申請できるということになっております。雇用調整助成金、中小企業の場合、原則的な措置ということで、解雇等を行っていなければですね、10分の9の助成、13,500円までというのが12月までだったんですが、今年の1月、2月はですね、10分の9の11,000円、そして3月に入って10分の9、9,000円ということで、金額の方が下がっています。それに比べてですね、業務特例、地域特例ということで、まん延防止等の重点措置のですね、地域であったりとか、売上減少などが大きいといったようなところに関しては、10分の10、15,000円の助成。今年1月、2月、3月の同様にですね、15,000円の助成ということになっています。これはですね、1人当たりということになりますので、10人いればですね、かける10ということになります。そして、この措置なんですけれども、今年3月を超えてですね、延長ということになりまして、厚生労働省のホームページによりますと、4月から6月もですね、3月と同様の条件で、するということになっております。原則的な特例措置に関しましては、13,500円から9,000円までということに下がっておりますので、9,000円で続くということになっています。もともと昨年12月までの期間だったんですが、今年3月まで延長となった経緯になりました。延長とですね、延長がですね、続いているような状況がずっと続いております。ただしですね、対象の条件についてとかですね、金額は縮小条件になるというような状況です。今回の発表で6月末まで延長ということになっているんですけれども、その中の延長がどうなるかということなんですけれども、今日ご紹介する3つ助成金、支援金、3つになると思うんですけれども、今年4月にですね、参議院選挙があります。そして対策として、2022年5月末にはですね、4月以降も数ヶ月延長するということが発表されるのではないかというふうに予想しています。そしてもう一つ、コロナ関係の休業支援金、こちらもですね、内閣府の資料、6月まで延長予定ということになっています。中小企業で働く従業員、アルバイトに対して、日額最大11,000円を支給ということになっています。休業期間中、賃金が支払われない方向けということで、先ほどの雇用調整助成金は会社の方に入るお金なんですけれども、これは労働者の方にですね、入金されるような支援金、給付金になっています。休業支援金等はですね、今年の3月までだったんですけれども、同じ条件でですね、今年の4月から6月まで延長されるという予定になっております。この休業支援金、給付金なんですけれども、休業手当がですね、受けられなかったというですね、労働者の方が対象ということになっておりまして、休業前の1日当たりのですね、平均賃金 80% が最大ということになっております。昨年の4月から12月分の休業等に関してはですね、3月31日まで締め切り、今年の1月から3月分に関しては6月30日の締め切り、4月以降の分に関してはですね、まだ今後締め切りが設けられるというような形になっています。この支援金給付については、時短営業なので、勤務時間が短くなった場合とかですね、仕事の日数が減少した労働者が申請するというような条件になっています。小学校休業と対応支援金、助成金のですね、6月から延長という情報です。これらの影響で小学校のですね、臨時休業と、またお子さんがですね、病気をかかってしまった。そんなことによってですね、休まないといけない保護者を支援する
小学校休業等対応助成金、支援金、助成金と支援金というのがありますけれども、一定の要件を満たした場合、休暇中の賃金相当10分の10助成、1月最大1万5000円、これがですね、助成金の方。そして支援金の方はですね、委託を受けて、個人で仕事をする保護者の場合、1日最大7500円、定額を助成ということで、支援金と助成金、2つあるわけなんですが、こちらの支援金に関しては、業務委託等で働く本人の支援金となっています。そして、もう一つ、レベルと感覚が違うからこちら、事業主側にですね、助成金となっています。2つ行います。まず、支援金の方から2月25日、厚生労働省のホームページの方で、延長予定ということが記載されています。小学校休業と対応支援金、委託を受けて個人で仕事をすることに関して勉強できる。子供の世話を行うために契約その人の販売って個人で仕事をする保護者への支援そんなにかけても落ちになるぐらいレベルも仕事ができなくなった期間で、10月までの期間でも支援金。そこが分かっていなかったのかもしれない。1日当たり6750円、2月28日、必着となっております。そして、今年1月から3月31日に関しては、5500円、5500円と金額となりますが、5月31日まで。そして、まん延防止措置、緊急事態等関してはですね、ということになっております。そしてもう一つ、小学校休業等対応、助成金、先ほどは支援金だったんですが、今度は助成金。どういうの方が有給休暇を取って、そしてその方に対してですね、会社などが賃金相当額を払ったという場合ですね、助成されるということになっておりまして、昨年11月から12月の5日に1日当たり1万3500円、2月28日に発着が支援金。そして、今年1月からの分に関しては1万1000円ないし9000円、5月31日までの申請。そして、緊急事態宣言やまん延防止等重点措置地域に関してはですね、1日1人当たり1万5000円が最大ということになっております。こちらはですね、会社の方に入るお金ということになります。様々ありますけれども、申請しないともらえない助成金という支援金、他にもですね、多数あります。知らない人だけ損するのでご注意ください。今日経験を失敗したということで、今日のことの落ちたら、その時にこそゆっくり行動する。落ちたら、その時にこそゆっくり行動する。自分管理術、チャンスに勝つ、ピンチで負けない、元大リーガー、長谷川茂俊さんの本からです。初心者ほど失敗に塞ぎ込み、成功すると大げさに喜びがちです。しかし、感情に流されれば、プレーにブレが出てしまう。野球だけでなく、ゴルフや仕事でも、特に著者のですね、元大リーガー、長谷川さんは、アメリカでプロゴルファーの資格を持っているということで、ゴルフや仕事でも失敗した時に感情をむき出しにすれば、余計慌ててしまい、一度に当たる。失敗しても落ち着いて対処して、毅然とした態度を身につければ、周りがパニックに陥った時にこそ、冷静になれる人間が最終的に勝ちます。落ち着いたらその時にこそ、ゆっくり行動する。自分管理術、長谷川茂俊さんの本からを本日のものです。お休み関係助成金、給付金、また延長となっております。3月末期限だったものが6月末期限へと3ヶ月延長となっています。7月にですね、参議院選挙が行われます。対策として、もう一度のですね、延長は規定要請かなというふうに想定できます。5月末頃にですね、7月以降まで延長しますということが発表されるのではないかなと、個人的には予想しております。で、どうなるのかということで、企業経営、いい時も悪い時もあるかと思います。雨が降っても槍が降っても共に生き残っていきましょう。それではまた皆さんお会いしましょう。See you! 中小企業診断士、牧田先生。結構あるんやな。毎朝の習慣。はい、ここからスタート、ここに来ました。リエコ、それとあれだ、待ち構えていたのは、本物、ジャパン、すごいな、花火ゲストとか、花火ゲストか。グッチョ、グッチョ、これから行こうでか。ナンバーワンジャパン、そう。ウェイジャパン、なんでワイナンバー2に。ナンバー3アメリカ。ナンバーワンジャパン、なんで、what's the name? いいか、これ。おね。How much for special Japanese? 150だ。150です。150彼から買ってくださいね。名前ない。バチがねえんだ。あのねえ。3。SAB3。3から買ってあげてください。生き抜きました、このコロナを。はい。You survived this corona. Now, oh, yeah. Para mi gente de va. Very good. Okay.
から買いましょうね。無理エコー、あと、ホワイトビーチまでは。ホワイトビーチで待ってます。はい。はいはい。ジップ払うんでしょ。これは、普通スローよ。はい。はい、いいよ、いいよ。いいよ、いいよ、いいよ、できた、できた。はい。はい、ということで、はい、さよなら、さよなら、はい。3からな、3、はい、ジャパンナンバーワン。この泣き抜きました、彼。この泣き抜きました。はい。はい、じゃあ、もう一回。メロン、あ、これ。メロンテレフォンなんだ。はい、メロンテレフォンなんだ。これです、これ。これ、こんなところでこれ、紹介してもらうと、誰がこのサブさんに電話するぐらいの。はい、バイバイ。はい、オリエントパークの3階から最高の天気です。今回、毎日御礼ということで、すごい日本人の方々がね、集まってきてます。まだにね、テーマ的にね、こうな大リーグ。お、日本の文字が。なんか、交通事故とかね。先週かな。魔法のマグラコンテストがあったそうで、お父さんのチャンネルの方からそれが上がると思います。もうこの段階では上がってるかもしれませんけど、マグラコンテスト、プエトガレラ。これ言ってますね。はい、無理エコー前。なんか聞きましたら、この3連休で、ホワイトビーチ5000人の観光客がマニラ首都圏から来てるらしいです。5000人。コロナ前は1万5000人ぐらいがよく来てたらしいですけど、今回はですね、3連休、5000人がホワイトビーチ来てるということで、賑わっていただきました。オリエントパールダイルショップは大盛況。絶好の大それが別ですか？そういうことだそうです。バンバのメンバー。はい、そういうことだそうです。はい、ありがとうございます。はい。終わった。
見て、この奥にいるのが、見えるあれ小さい。今、半分しかない。全体が。体重がずっと乱通して、ずっと停電してっていうので、結構もうきついなっていう状態なんで、これがどうしようかなっていうことで、今、考えます。どうしようかなって考えて、結果、心霊スポットでライブ配信をしてるんではなくて、家の中からライブ配信してる。こんばんは、みんなこんばんは。このライト1個で、家の中過ごしております。はい、今、駐車場行くついでにちょっと、コンドミニアムがこぼれてるんですけど、これマジで見えるかな？もう、外、何も見えない。車のラッキーがないみたいな。この都心の IT パーティーが一番あるみたいな。この前に。Why you took right? Next to you, コンドミニアムのガードたちに電気を通過するんやってたら、ネクストイヤーってことはあと2週間ぐらいネクストイヤーが。まあでもほんまにいつ通過するか分からへんっていう状況なんで、とりあえず今から知り合いの家に行ってきます。やっと昨日決断した。寄り道治療塾の両方、寄り道チャンネルで発信しなければならないんだってことに。何でもいいからコンテンツ撮ろうと。ああ、そう。ちょっともう真似してみろ。とりあえず、こういうのが興味あるかな。まあ、そんな真似できるネタ、何歩でもあるき。いくらでもあるき。僕なんか英語ができるき。海外のネタを回したら日本人が取る10倍以上のネタを取れるき。海外から取ってくるのはいいですね。海外から取ってくるのはいいよ。もう何歩でも取れるよ。無限にコンテンツがあるよ。そういえば、私、ジャパンのさ、マナちゃんさ、なんかやるよ。あ、ですか。中国語コンテンツを取り入れる。あ、取ってるんですか。すごいですね。ちょっとね、この野郎やりやがるなと思ったね。これはもう、一芸がある人やなと思ったね。ちょっと待って。素晴らしい。結構びっくりした。うん。全く別ちゃう。多分だから台湾の次は。原稿は覚えるじゃん。なかなかやるぞ。このタレントやろ。マジで見てるんだね。これはね、なかなか真似できんなって思うんで、思ってね。僕も台湾やったら住んでもいいかなと思うけど、こいつならもう中国語、英語、日本語って、すごい最強の国だけど、言葉多い。質問活動に応用関係といいや、気がついて
有啦，不是啦，开玩笑。因为其实我阿嬷早期的时候就是卖吃墨鱼，我们家是从阿嬷那个年代就是吃永丰吃墨鱼吃到现在，所以你看连我阿嬷也是卖吃墨鱼，她都推荐这家。完全にネクストマーケットを今から狙っていく上我阿嬷的。マネージャーとか言うけど、この子は所属があると思うんですよね。 90块。と今から伸びていく芸人とこの2つを狙っていけるすごいとこ狙っていけるそうですね。而且是墨鱼是刺很散，跟小朋友的，而且上来点碗呀，配它的那个酱油，然后带点瓦萨比，是蛮不一样的味道。而且我们就是要加这种超便宜的瓦萨比。越来越喜欢台南。而且我们点是一个，就是脂肪最多的沙拉油。我很惊讶，因为对我来说，它们是有一点有刺刺的味道。对，它有一点刺刺在。对，但是这种很完整的。英語を使ってこの英語レベルがどれぐらいになるのか判定が不可能だね。太好了，一直都停不下来的那种，就是就为了等有点高了。因为你知道徐家之前有出鸡排，でもね、すごい。もしかしたら高学歴なんかなと思ったんだ。那我们进去吃饭。没错，在地人一定知道的鸡排。那要我们吃的，好，谢谢。老板送你一根小香肠呢。给你一根小香肠，就帮你收嘛。好，那现在一点的东西，你坐的地方要有这个，好不好？インド攻めよりそうだよね。あ、ですか。女性で。確か。英語圏じゃなくて、もうインド、ヒンドゥー語を喋るのよ。ヒンドゥー語と日本語紹介らしい。你来跟汽车旅まあ、そもそも、不是啦，まあ、高学歴の木瓜牛奶。大阪大学。木瓜牛奶呢，其实很有，然后每次回韩国的时候，就是一定要来一下它的香蕉牛奶芒果。なんか、これ中国語やと思われる人好好的。きっと頑張る。我要芒果牛奶，然后他要芒果牛奶。对。我都喝到老板都认识我。对啊。那么谢谢，好，谢谢。终于来到了，来抽奖。它这个鸡蛋糕啊，很厉害，它鸡蛋糕是连就是现在国外都知道要来买鸡蛋糕，而且啊，除了这样，它的左边的东山鸭头跟右边的头双，最近初めてよ。もしかしたらやけど、言葉のレベルが追いついてきたかもしれない。だからまあ普通にってしゃべる2年もやらんと無理でね。そのレベルになった。我喝的是芒果牛奶。我跟你讲，还有这个芒果，现在是冬天，芒果不知道为什么是这么，我们夏天的。一个国家呢，然后你最爱的食材，干鸡排。我有听说过吗？然后这个的鸡蛋糕啊，对啊，干杯干面包，这很 Q， 而且它里面是有点，不知道什么的香味在里面，而且它做的很厚，鸡蛋糕厚，重田さんの大家都会很喜欢吃。重田さんの時にもう一人いるね。多分です。
も中国あるんです。然后乐乐牛奶这种这款，然后回家之后慢慢吃，当新点吃的美食是完璧や。真的最好吃的，所以呢，大家如果来学长的话，一定要吃到今天我介绍的六个名字母さん哦。もの一緒に乗ってかせてもらって最爱呢，売り方っていうか好，今天的一天到中间结束，别忘记按赞、订阅。僕らすごいビジネスやってライセンス持ってないそこの殻を貸してもらって売って那说这个日文很特别，什么意思啊？デモンストレーション那些人動画もそうだし观察僕が人不讲。説明もできるそしてセールスもできるそしたらめちゃめちゃ売れるんだ言ってなかった調べてこの素材ツルクラのやつもうちの会社なんですそうなんですかツルクラですかうちの会社なんですよその素材は加工は別でやってますけどうちの会社の素材そうバッチバドンピシャラだった当たったでしたっけあそこの名古屋の大部の大節かな。だからもう完璧よし見せたんでしょうけど、そうか、それ。けど、やっぱね、熱はかけるのは想定してないので、熱かけたらダメになりませんかって言われて、うちはあんまりやらないので、みたいな。熱をかける。何百度ってかかると思うんですけど、通常そうすると金属がダメになってしまう。ことが考えられるんですけどって言われたね。なかなかセクシーなやつを聞いてる。かわいい。いい感じに谷間を出して、谷間だけを出しちゃうけど。反則技やこの谷間はね。一応担当者とも話をしたい。電話で。メールもしたけど、電話もした。今日、大沢君送ってもらった動画がある。それを送られる。ちょっと考え違う実は。こういうふうに考えてた。はい。これをこういうふうにしたら、もはや刺さらない。こうしたら刺さる。これじゃあもはや刺さらない。密度が高ければ。っていうのをどうでしょう。鋭角にこう加工して、鋭角にどういうこと？なんでしょう。こう R じゃなくてこうゲットにする。
それが全然いけるかどうかですね。まあ、バネとしての効果を出すかどうかです。バネ、でもギザギザのバネってあるよね。ギザのバネ。ギザのバネありますかね。あんまりイメージが。なんか、それ、この中に入ってるボールがある。金属のボール。金属のボール。容器の中に。あ、これ。それを潰したよ。平たくして、ラベラくして。もういいんじゃない？そうでしょうね。丸を平べったくして、まあ、バネ状のバネを出す。丸を平べったくしたら重なりませんか？その重ならんように、そこは工夫した。重ならんような形状で丸を潰してる。この女の子、ちょっと反則だね。可愛らしい恐竜だね。コンテンツの中身がわからんのに、チャンネルを変えようとできない。チャンネルを変えることができない。この魔力が。何やろこれ。なんとか TikTok。全然わからん。全然わからん。かわいい。サブスクライブしとっちゃろ。キノコがメインだから。いや、違う。これはこの子がメインじゃないね。こっちの子がメインだね。マナちゃんです。ここマナちゃんじゃない。この子はもしかしたら本当に中国人かもしれない。あ、しょうがない。ちょっと変えてみよう。マナちゃんは、まあ、けどマナちゃん。これ今、自分で読んだけど、完全停電した。見て、そこ。この奥に見えるのが、この、見えるあれ見えないって言って、一番先頭で、都会のところが、今、これだけしかないですよ。全体が停電してる状態。台風のあれで影響で。マジで台風、試験になりがすごかって、俺ら今、ここで本場大学マシンの停電と断水だけだった。でも、停電と断水だけだけど、結構きつい。で、ポテチしか食ってないっていう、ずっとポテチだった。ずっと断水して、ずっと停電してっていうので、結構もうきついなっていう状態なので、これからどうしようかなっていうことで、今、カメラ回してます。どうしようかなって考えて、結果、心霊スポットでライブ配信をしてるんではなくて、家の中からライブ配信してる。このライブこのライブ、これ、家の中でこれ。はい、今、駐車場行くついでにちょっと、そんなにはもうここ出てるんですけど、これマジで見えるかな？もう、外、何も見えない。車のライト以外にないんだよ。今、都心の IC パーティーを失われたから。コンドミニアムのガードたちに電気通過するんやって言ったら、ネクストイヤーって思ってもあと2週間ぐらいでネクストイヤーや。
まあでもほんまにいつかするか分からへんっていう状況なんで、とりあえず今から自然に行ってきます。YouTube でも行くけど、料理味噌チャンネル、ジャパニーズシューチャンネルでは、フィリピンの市場に向けて、おすすめのデバイスを宣伝するのに使おうと思っちゃう。だから、フィリピンの収益もそうだけど、実際の収益も跳ねちゅう。そういうことよ。今もう福利が効いて、今もうギュッと立ち上がってきちゅう。声が増えていったら、僕の LINE に来ちゅう。昨日は60人ぐらい登録してる。すごいですね。いやもうこうぐーっと立ち上がる。来てます。でもうちょっと多分1000とか超えたら、あ、この人なんか面白いのかなと思って他の人も関係なくサブスクライブしてくる。で、1万とかだったら、あ、もうなんか見てもないけどサブスクライブ。10万とかだったらもうとりあえずサブスクライブ。ということでしょう。そう。こんなに有名で何みたいな。当然ね。はい、お疲れ様です。マナちゃんとの動画がめちゃバズっちゅう。あ、そうです。何再生されてるんですかっていう感じなんで、とりあえず、ネットつながるまで、待ちます。 9000回つながるか分かんないけど。あ、まあ、これは全体でね。もう、なんさ、 5000。来てくれてありがとう。何でもだった。何の内容についてですか？フィリピンは日本人にとって大丈夫、安全かどうか。結構前にやったやつですね。そうだね。2週間。それがぐーっと来てるんですね。めちゃくちゃ来てるよ。めちゃくちゃ来てる。もうまだピークには来てないけど。これ分からんから僕音楽経営者無理かなと思うんだけど、めっちゃ登録してくれてるこれまで。だからネタによる。もう693。もう700に来ますね。もう700です。もう専門。もう時期やね。すごいよ。すごい。ここはとにかく狙ったところに行く。
あとは他も狙ってた方抜かさない。強引に。水も。すごいな。そう、いただきます。世界一うまい水もらう。なんか、大丈夫。いや、でもなんか、ちょっとだけダメージはあるけど、水もまあ、電気の全然のまあ、好きな。サンキュー。サンキュー。サンキュー。この人たちもみんな逃げてたってことみんなどこ住むのアパートのところに行けや。いや、多分アパートメント。アパート、もうサービスがあるみんなほんまにミストできてんから、そんなことすごいな。ミストできない生活したらほんま結構やばい。ほんまに想像を超えたらさ、ないやろ。そう。で、水できてないし、食べ物もできない。ラーメンとか。だから俺、近くの近くとかさ、会社に行ったら、で、家もさ、ジュースない。ない。けど俺らね、台風の前に全部なんかガソリンもほぼないし、ガラもないし、やっガソリンステーション。ほんで、ペットボトルにガソリン入れて売ってる人、1リットル100ペソなんですよ。でも、ちょっとね、腹も落ちてきたから、あいつ結構、ちょっと、これに今、ちょっと俺めっちゃね、行こう、まず。すべてのものを10年全部電池ない。自分のタイミングで。カメラ、全部、モバイルバッテリーとかも、全部、伝えられるわけよ。YouTuber、電池なると終わりそうになるから。これ今、ATM だし、すげえ列。ありえへんくらいの列。ボルテス5っていうのが、フィリピンでリメイクされて流行っちゅうらしいやん。でも僕も知らんコンテンツだよ、日本のコンテンツ。はい。けどめちゃ再生される。今、クレカ使えないし、オンリーキャッシュやん。ボルテス5。電波安定してるから。みんなキャッシュがないっていうことで、なんか同世代の人がコメントしてくれてるけど、1975年に生まれた人が、僕が日本でこれが出た時は僕が2歳だったって書いてある時。前のアニメそうそう。I was 2 years old when I was watching Moses 5. I was born 1975の頃から、この人も僕とほぼ同い年だけど。人間、その人が見えたら僕は1やんか。76年式。という、僕らも知らんやつ。僕らも知らん。それのリアクションとそう。コピーライトクレームがついてる。それのリアクション。昔のオールドスタイルみたいな戦隊ものって感じの。無理や。マクドナルド、行ってきました。とりあえず待ち時間いくらだ。とりあえず1時間以上だった。
で、マクド行って好きなもの頼もうかなと思ったら、ドリンクない、米ない、いろいろない。で、バーガーとかって結構本当に適量な感じになってる。食べれることになっちゃう。でも、ちょっともう早くすぎて、うわ、うますぎる、やばい。めちゃめちゃうまい。ほんま、電気と水と飲み物の環境でご飯食えるってほんと幸せだよ。ほんまに。ちょっと、ポテト一回食いすぎて、ちょっと、のつまっていい。のつまっていいな、のつまっていいな。やばい。サンミゲル、アップル、いただきます。ほんまに水、電気、ネット使えなくて困ってる人まだまだたくさんいると思うんですけど、で僕も、この家から出て帰ったら、まだまだ使えない状況で、いつ復活するかっていう目でも立ってない状況なので、今後ね、さっき言った、明日からどういう生活が待ってるか正直分からないんですけど、乗り切りましょう。はい。で、なんかほんまありがとう。マジで。いや、ほんまや。ね、あるもんなんか、もうこれで、何枚ある話って言う。YouTube に関して。YouTube の地位だよ。YouTube があったら、よくなかった。そうです。マックチキン。マックチキン。いただきます。メキシコ人のハーフの女の子のコンテンツがある。ナンパされました。じゃあもう、マリア。トラビアの声だ。びっくりした。マリアチ聞くと泣いちゃう。私はメキシコのハーフで。Nos encontramos en Hollywood, en la ciudad de Texas, y ante este video entrevista podrán ver cómo es una chica guapa. Por favor, les entrevistan メキシコに、メキシコ語を喋ってるのか。メキシコって何はスパニッシュじゃないの？日本の紹介するチャンネル。 Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Soy Facundo Sandiae, hoy tenemos a Ami María. Ella se dedica a la música, escribe música en español. メキシコは何語なの？スペイン語じゃないか。スパニッシュじゃないの？ヒスパニョールってのあるわ。スパニョール。今言っ
でも、なんか、ご飯行きませんかって。あ、今撮影中です。Yo tengo 30 años. Ah, no parece de 30 años, pero ahora que me hace. Tengo máscara. Gracias, máscara. Nada, y quiero. Y me gusta mucho música. 3年前にアニマリアとして音楽を作り始めて。でもね、ちょっと待って、全然わかんない。ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりのリサだぜ。ああ、今日も仕事で疲れた。レ夢ムお疲れだぜ。ビール飲むか？ありがとう。でもいらないわ。それがどうしたレ夢ム？東京の水着で体壊したか？違うわよ。あんこに飲めなかった翌朝の爽快感がやみつきになっちゃって。最近はもっぱらいいお茶を飲んで心も体もどっかけかよ。じゃあ私もいただこうかな。なんだこの熱いお茶は。せっかく入れてあげたのに失礼ね。いつもこんな熱いお茶を飲んでるのか？何にでもなりたいのか？なんで熱いお茶が3になるのよ。それが最近のルーティンよ。こんな熱いお茶をつかむなんてしていたら3になってしまうぞ。は？熱いお茶が3になることをおっしゃってるの？なんで？3になんてなりたくないわ。その熱いお茶を3日にするのをやめることはもちろん、大量の発がん性を持つ食品を避けることは研究のそうだな。熱いお茶がなぜダメなのよ。大量の発がん性を持つ食品って何よ。これで今日はなぜ熱いお茶がダメなのかも含めて、大量の発がん性を持つ食品について解説するで。というわけで、今回もゆっくりしていってね。レイムは何になりたくなりたいって言ったが、その人の感じって何だと思う？正解。レイムに使った私がどうにかしてたんだ。何回言った？何でもないです。で、単純で起きたこと、一体どんなで起きなったことは、いろんな単語の名前を作って、その団地点に書かれたら、そういえばさっき説明できないが、大量の発がん性を持つ食品を解析する前に、まずは団地数で話したんだよ。そうね、予約したものは、これに解決しようというサービス問題だが、大丈夫。日本人の最大的には何でしょうか？はい、正解。破壊しちゃダメだわね。君は心疾患と続くぜ。心疾患って心臓に起こる病気の総称だ。心疾患の大部分を占めているのが無血性心疾患といって、主に狭心症と心筋梗塞の2つに分かれるぜ。じゃあ、何は心疾患と続いたから大変なことで、ここ数年は老衰となっているんだぜ。へえ、老衰って自然な死よね。憧れるわ。そういうことで、日本人の自分で毎年1位になる発生の腫瘍なんだ。これはね、人はいいかもしれないが、リスクを下げることはそこや。そこがキーや。それでしかない。何をしてできるのかしら。実は、専門のお医者さんでさえ、実はよくわからないと言っているんだぜ。何それ？残念ながらここはもう止まってしまう。ただ、どういった過程でできるのかは結構わかっていて、遺伝子の突然変異だと言われているんだぜ。まあ、後からもしかしたら、たまたまみんながカチカチクリックして、いや、行くかもしれんけどね。体内の細胞のほとんどは新陳代謝を繰り返す。でも、これはすごい、これだからなんかわからんけど、興味があるんだよね。日本人にとってフィリピンが安全かどうか。そうなんだ。体ってすごいわね。でもなんで遺伝子に傷がつくの？例えばタバコに含まれるタール、紫外線、ストレスなどで発生する活性酸素、ウイルス、汚染された大気、食生活とか、様々な原因があるみたいだぜ。要はその原因の中でも、関連に関連するわけで、どういうことだ？もう一つ言ったら、そうだったな。コピーライトクレームもつかない。音楽はほぼだけ。あと、なんかめっちゃバズったビデオとかも、多分著作者がコピーライトをつけるよってやっちゅうやつめっちゃバズっちゅうやつ。フィリピン人が台風の時にどういう風にするかとかいう
でもなんで熱い飲み物ががんになるリスクが上がるの？ WHO の専門機関である国際がん研究機関が、非常に熱い飲み物にはおそらく発がん性があると発表したんだ。動画編集して、面白系ビデオ。ここでの非常に熱い飲み物は65度以上の飲み物ということだ。65度以上、けど6台先が低いのついてないのかなるべくいかない。に対してさほど人間ではないらしく、40から50度くらいまでは耐えることができるんだ。ちなみに珍しい。その人は70度に達している可能性があるで。食の圧、都会ながらの手ってからは、65度以上の熱い飲み物を長期間摂取し続けると、口腔内の粘膜や食道の粘膜細胞を破壊し、それによって口腔管や食道管に関するリスクが高まることができるんだ。なるほど、どういうことなのか。イラン国東部のゴレスタン州と5年にも対象に行われた研究でも、普段の飲み物の中について食道管やリスクが増えて、70度通過する人が飲む人は、60度で食べられる栄養を飲むために、食道管の管理が発が高い、そういう結果が出ているみたいだし、南米でも有効飲むからだと言われているのでだと、食道がんの関連を調査する研究が行われたんだが、そこでもやはり、モテの成分とは関係なく、暑ければ暑いほど食道がんのリスクが上昇したという結果になったそうだけど、ホストと水が満点試験なんてやっちゃダメで、やられるよ。家に解説するがんになるかや食べ物は、ミネラルウォーターだ。また飲み物じゃないのよ。で、そんなことはこの対応でもいいわ。ミネラルウォーターってペットボトルに入ったお水のことよね。あれががんになる最悪な飲み物ですって。そうだぜ。無理だけをといい加減にして、水飲んでがんになるならみんなに言っていけないじゃないのよ。私は水が危険だとは言ってないで、ミネラルウォーターが危険だと言ってるんだ。なんでミネラルウォーターが入っている容器、ペットボトルが多いだろ。そのペットボトルの材質、ペットに発がん性物質が含まれているんだ。じゃあミネラルウォーターに限らず、ペットボトルに入った飲料は危険ってことになるの？ペットボトルの材質、ペットの成長過程で使われることがある。アンチモンという物質が問題なんだ。こんな問題、国際がん研究機関によるとアンチモンは、人に対して発がん性の可能性がある 2D の分類にしているんだ。アンチモンに発がん性があるってことか。でも、ペットボトルに発がん性があっても、水に溶け出すわけじゃないわよね。ペットボトル内に入っている液体が、容器に入っている時間が長ければ長いほど、そして周囲の温度が高いほど、液体へ進出するアンチモンの量が増えると言われているで。じゃあ最後に、車内にペットボトル入りのミネラルウォーターを放置しておいて、水だからちょっとなくてもいいや、高いって飲むのはやめさせ。そんなことしてたのか。誰だってあるでしょ。私は、ありよりのありだね。そういうことは置いといて、アンチモンの他にも、シュート酸という発がん性物質が含まれていたこともあるんだぜ。それもさっきのアンチモンと一緒でペットボトルが平年ってこと？いや、これはミネラルウォーターそのものみだ。発がん性物質がミネラルウォーターに入っていたの？ 2016 年には、清涼飲料水冷凍用のフリザが製造した、富士山のほどきれいな水から、基準値以上のシュート酸が検出された。実際にあったのね。また2019年にも、無印良品を展開している、良品計画のペットボトル入りのミネラルウォーター、天然水と炭酸水からの、基準値以上のシュート酸が検出されているで、まさかミネラルウォーターにまで、発がん性物質が含まれる可能性があるなんて思ってもいなかったわ。水道水に比べると水質基準が低いから、その分安全性が低いのは仕方ないで。でも水道水には、残留塩素や水道管のサビが含まれている問題もあるってことは、確かにそうだな。水道水を飲料水として使う場合は、浄水器で不純物を取り除いて、キャップ消毒や臨氷炭、レモン汁を使って塩素除去すればいいと思うぜ。次に解説するがんになるかや食べ物は、ヨーグルトだぜ。無理だとはとんでもないことなんだねわね。ヨーグルトなんて健康にいいってイメージしかないわよ。それががんになるですって？そうだぜ。ヨーグルトを含め、乳製品の取りすぎは、前立腺がんのリスクが高くなると言われているんだ。なんで？なんかちゃんとした証拠あるの？欧米では多くの研究で乳製品が、前立腺がんのリスクになるというのが報告されているんだぜ。そうなの？一体ど